約束するよ椿、俺が君を幸せにする。そこから連れ出すから。その約束があるから私は平気。ちょっと床掃除くらいさっさと終わらせなさいよノロマ。申し訳ありません。あんたの着物で拭けば、雑巾と変わりゃしないんだから。私の大事なお守りだから、なくさない限り私は今日も頑張れる。ちょっとこっちにおいで椿。あんたに客だよ。きつい仕事と奥様たちのいびり、変わらない毎日を繰り返して繰り返して。それは約束から10年目のある日。椿。椿、やっと会えた。ラッカさん。そうだよ椿、君をずっと探していたんだ。約束を果たすために。見つけるのが遅くなってすまない。でももう大丈夫、君は俺が幸せにするからね。ちょいと旦那さん、いきなりやってきてなんで椿なんか。何かの冗談でしょ。ああ、この家には随分椿が世話になったみたいだ。これは今までの謝礼です。お納めください。椿は俺がもらっていきます。え、そんな子どうするんです。もちろん俺の嫁にして仲良く幸せに暮らします。嘘。10年前にたった1週間一緒にいただけ。その私との約束を覚えていてくれた。本当に果たしに来てくれた。昔怪我をした俺を椿が助けてくれて、でも不運な行き違いで互いの行方が分からなくなってしまって、俺はずっと椿を探してた。どん底から抜け出すための事業を起こして、人財産気づいて、やっと見つけ出した君を迎えに行くことができた。嬉しいよ。椿は嬉しくない。すみません、夢を見ているみたいで頭がぼーっと。嬉しいです、嬉しいです。私も、私ラッカさんがしてくれた約束を忘れた日はなくて、それがあったから辛いことがあってもやってこられて。ああ、やだ。椿なんて縁起が悪い名前。こんなごくつぶし押し付けられていい迷惑だよ。バカなんだから黙ってろ。本当に使えないわね、あんた。悪いことが続くのもこの疫病神のせいだ。5つの時に両親を亡くしてから、親戚中をたらい回しにされて、気づけばずっと働いてきた。自由に動くためのお金はなかなかたまらず、今の奉公先の家を出ることもままならない。両親の思い出とラッカさんがくれた約束が私のお守りで。ラッカさんのこと好きでした、ずっと。でも私みたいな味噌カスが幸せになんてなれるのかな。約束が果たされる日なんて来るのかなって思ってて。俺も椿のことが好きだよ。今まで辛かった分も二人でうんと幸せになろう。俺のお嫁さんになってくれる？はい。本当に嘘みたい、夢みたい。ひっそりと咲く花を思わせる人、泣きそうに笑う人。私はこれからこの人と生きていく。今ラッカ様が祝言の準備をどんどん進めてますからね。とびきり綺麗になって当日を迎えましょうね。クリームでお手入れ中。
婚礼衣装の他にも着物をたくさんあつらえて洋服の仕立て屋も手配しよう。あの、私外見だけじゃなく中身も磨いていきたいです。私バカだから立派なラッカさんと釣り合っていません。教養を身につけたいってこと？はい、私学校に行っていなくて、読み書きは自分で勉強していたんですけど難しくて。奥さんになるために必要なことってたくさんありますよね。そんなこと気にせず好きなことだけしてていいのに。学ぼうとしない人間は一生バカなままだ。この暗い場所を出て日向で咲くために一緒に頑張ろう。ラッカさんは志を高く持とうって考えの人だと思っていたけど変わったのかな。そういえば再会して抱きしめられた時もラッカさんらしくなくてびっくりしたな。まあいいや、読み書きは俺が見てあげる。それ以外のことは先生を招くから学ぶといい。ありがとうございます。毎日目まぐるしい。胸がずっとドキドキしてる。だってこんな私を10年も思ってくれた人がいて、私はその人のお嫁さんになるんだから。真っ赤？これ赤むくですか？うん、白むくは嫁ぎ先の色に染まる意味があるけど、赤むくは祝いと花嫁の喜びを表すんだ。赤い椿の花が咲いたみたいだろ。世界中で誰よりもきっと椿に似合うよ。でも大丈夫でしょうか。椿は縁起が悪い花なのに。俺にとってこんなに愛おしい花は他にない。近いです。真っ赤な椿、かわいいね。ラッカさんの泣きそうな笑顔が好きだった。私と同じ日陰で生きてきた彼の安心できるあの笑顔、日向に出て明るくなったんだな。ラッカさん、見た目は10年前の面影そのままだけど、再会してから彼がふと別人に思えて戸惑ったことが何度かあった。雰囲気や言動が昔のラッカさんと少しずつ違う。10年も経てばいろんなところが変わって当たり前なんだけど、昔と重ならない部分を見つけるたびになんだか不安に。生まれてからこんなに幸せになったことがないから不安になるんだ。全部気のせい、思い過ごし。この人は私がずっと会いたかった人。大事な大事な約束をした人。私だって10年前ときっと変わっている。私はこの人を信じる。私は大好きなこの人のお嫁さんに。すみません、この格好のまま少し二人で歩きたいなんて。いいよ、大事な花嫁のお願いは何でも聞いてあげたいから。胸がいっぱいで苦しい。こんなに幸せになったことがないから。シリ様が首が落ちるようだと気味悪がられる椿の花、なんだか私たちらしいですね。覚えていますか？昔私が椿は落ちる花って言われるから私たち同じ名前ですねって言って、どうしてかラッカさん泣きながら笑って。
もちろん覚えているよ。懐かしいな。本当に落下さんですよね。あなたは私が10年前に助けたあの落下さんですよね。ほんの一瞬私を幸せにすると約束してくれた。何の感情も見えなかった私の初恋の人なんですよね。すみません、失礼なことを言って。こんなおめでたい日に私本当に気づかなければ幸せでいられたのに。いや、君を騙してあげられなかった俺が悪いか。ラッカは弟の名前。俺が殺してしまった双子の弟の名前。君は弟のたった一つの望みだった。弟は君を幸せにするためにどん底から這い上がってお金と地位を手に入れかけていたのに、君を迎えに行く望みを果たす前に俺に殺された。だから俺は償わなきゃならない。弟の落下の代わりに君を幸せにしなきゃいけないんだ。落ちて泥にまみれる椿は私の人生そのものだ。初恋の人でもない、私を好きなわけでもない人と、私は結婚してしまったんだ。椿、空が綺麗だよ。可愛い花、椿に似合うよ。椿に綺麗なものをたくさんたくさん見せてあげられるよう、俺頑張るからね。落下さん、私も頑張ります。あなたと一緒にいるために。だからどこにも行かないで。落下さん、どこかに行くなら私も一緒に。落下ならいないよ。俺が殺したから。落下のところに行きたいなら君も殺そうか。奥様。いけません、謝ったら会見を置いてください。落下さんに私会いに。ダメです、落ち着いて。喉をつくなら旦那様と離縁してからになさってください。今されると旦那様に迷惑がかかります。それくらいの分別は終わりですよね。あやめ様、奥様になんてご無体な。申し訳ありません。旦那様がお呼びです。行ってください。偽りの祝言から2日経ちました。あの人が落下さんじゃないことを、あやめさんも女中の小梅さんも知っていて、どうして私、奥様なんて呼ばれてるの？どうして私、今ここに。つばっき。ダメだ、あの人のそばにはいられない。嘘を重ねて落下さんのふりをした。私を一生騙すつもりだった。落下さんを殺してしまった償い、信じられない。あの親切な人が落下さんを。わからない、考えたくない。落下さんに会いたい。落下さん。落下さんはもうこの世界のどこにもいない。なら私もう頑張る必要も。
生きていく必要もないんじゃないかな。あなたがいるところに行ってもいいですか、ラッカさん。弟の後を追うことだけは許さない。それは弟の望みじゃないから。俺と離縁したい。君を騙して結婚した俺が許せない。俺を落下の仇と思うなら今ここで刺しても構わない。本当に殺したんですか、落下さんを。そうだよ、落下が死んだ原因を作ったのは俺だ。君と俺から大事な落下を奪ったのは俺なんだ。すまない。泣いているように見えた。この人はラッカさんが死んでしまったことで自分を責めてきたの？償いで好きでもない女と結婚するなんて普通はできない。この人は自分の全部を差し出せるほどに。あなたもラッカさんのことが大好きなんですね。私と同じ。会いたい会いたい。でもラッカさんは私にそれを望んでいない。私はこの人と二人ラッカさんに置いていかれてしまった。小梅から聞いたよ。あやめが無礼を働いてすまなかったね。申し訳ありませんでした。あやめがやりすぎるのは俺のこと大好きだからなんだけど。奥様に喉をつくなら離縁してからにって言ったんですよ。ひどいね、お仕置きしないと。気にしないでください。私のせいでお仕置きなんて。椿は優しいね。あやめ小梅ともども君を騙していたことを謝るよ。すまなかった。俺と離縁したいならしてもいい。君がどんな道を選んでも俺は君を手助けしていく。君を幸せにしたい気持ちは本当だから。償いのために好きでもない女と結婚するなんてあなたは嫌だとは思わなかったんですか？思わなかったよ。落下が好きになった女性ならきっと俺も好きになれるし、落下は俺の半身でもう一人の俺だから。俺が椿を幸せにすることは落下が椿を幸せにすることと同じだ。素敵なことだと思う。俺はその理屈は納得できません。歪んでいます。あなたはあなたの道を生きるべきです。これが俺の選んだ道だよ。あ、選んだ。選ぶしかなかったじゃなく。他人があれこれ言えることじゃない。これがこの人の望みで幸せなら。お願いがあります。